ちょっと面白くなさい。おいしい。あ、おいしい。よっ。僕おいしいです。よし。大阪に行ったことがあるから、手を挙げてもらっていいですか。ね、まあ、本気出したら僕ステージ降りて聞きますけど、大阪はすごく面白い街で、僕らね、やっぱり大阪から来てる分、東京の人ってやっぱりちょっとおしゃれやなとか思ってる部分とかあったんで、そこはやっぱおしゃれな、おしゃれな、それがね、ちょっとギターちょっと持ってくる。やっぱり大阪ってね、社会でアウトドア場所が西成とか皆さん多分そんなそうおっしゃると思うけど、まあ僕ら多分今日浅草ぐらいで高速道路降りてくるんだけど、東京ってホームレスの人がすげえ少ない。そんなことないの？そんなことないの？そんなことないと言われることは大阪のホームレスを見るからさ。西成はね、ちょっとアウトローなところなんですよ。アウトローなところなんですけど、ね、西成で、有名な写真があって、中3期をトイレに行ってないのかいっていうね、あって、誰が住んでよ思ったら、ちょっとあれだよね、変なおじさんが、いろいろとこそったね、あ、こいつが住んでよと思って。まあ、握り寿司は2貫から受け付けますので、1貫で腹いっぱいになると俺やろう思ったら、酒散々頼んで、マグロだけ食うとかね。あるんですけど、メキシカの収入が全然やばないんですよ。僕がこの会話、どこまで引っ張ったらいいのかな。意外とそれを全て決めないよからね。で、今夜は嵐がそうね、ここシュワッとしてみる。今夜は今夜は